すごいこの時間になってやっと後ろの方の景色が少しずつ街並みが見えるようになってきましたね朝の頃はあの辺真っ白で何も見えなかったので少しずつ雲が取れてきたと思います うん、ででせっかくねこの時間山の方に向かっているのでこの山の周りのご案内をさせていただきますがまず進行方向の左側の山の斜面ちょっと白っぽいところが見えてるくぼんだところが見えると思いますこの両脇のくぼみは自然のくぼみでは,ではなくて昔人が手で掘った跡です昔この辺りは硫黄を採掘する現場だったんですね どんな硫をどうしたかといいますと、進行方向の右側、今、駐車場が見えてくるんですが、えそこに昔は硫黄を生成する工場が建っていたそうです、で、そこで生成したものを、これもえもうだいぶ昔になくなりましたが、あの近くまで蒸気機関車が走ってきて、荷物を降ろしてたそうです。 Thank mm -hmm. you.